神話の縁結び神語りネットワーク。遠い昔、大国主の狼が越之国、現在の北陸地方の布川に住む布川姫を妻にしようと、布川姫の家の外から求婚の歌を読みました。布川姫はそれに応じる歌を返し、二柱は結婚したと言われています。そして大国主の狼と布川姫との間に竹南方の神が生まれました。竹南方の神は姫川を遡って諏訪に入り、諏訪大社の祭神になったと言われています。この三柱のゆかりの地である島根県出雲市、長野県諏訪市、新潟県糸魚川市の三市が連携し、令和元年に設立されたのが神話の縁結び神語りネットワークです。大国主の狼のゆかりの地、島根県出雲市、ここは神話のふるさととも呼ばれています。国譲り神話、国引き神話の舞台として知られる稲佐の浜、日本の渚百選にも選ばれており、神在月には全国の八百万の神々が集まり、神迎え神事が執り行われます。出雲日の岬灯台は石造りでは日本一の高さを誇り、世界各国の歴史的に特に重要な灯台百選にも選出されました。また出雲は全財発祥の地と言われており、神と人が紡ぐ神秘な伝統行事神在祭で振る舞われた神在餅の神在がなまって全財になったとされています。竹南方の神のゆかりの地、長野県諏訪市、ここは古代より信仰が根付く町です。竹南方の神が祀られる諏訪大社は、諏訪湖を挟んで神社と下社という珍しい二社四宮で成り立っています。諏訪湖では冬になると御神渡りができることがあり、これは竹南方の神が妃神の八坂乙女の神に会いに行くために凍った諏訪湖の上を渡った時にできた氷の筋であると言い伝えられています。立石公園は竹南方の神が守る諏訪市の自然豊かな風景を一望できる絶好のビュースポットです。布川姫のゆかりの地、新潟県糸魚川市、ここは日本神話にも多く登場する宝石翡翠の産地です。小滝川翡翠峡、日本各地の遺跡から翡翠の玉が出土していますが、そのほとんどが糸魚川産だと言われています。赤い欄干の曙橋が美しい弁天岩は四季を通じて日本海が見渡せます。その他、布川姫が治めた時代から綿々と豊かな自然が息づいています。日本神話に思いを馳せ、ぜひ神々のゆかりの地を巡ってみてはいかがでしょうか。